あの三沢さん、あの、まあ、先日お亡くなりになっちゃいましたけど、はい、三沢さんが2代目のタイガーマスクであることは、はい、まあ、皆さん知っていますよね、はい、まあ、それの誕生説みたいなのもいくつかあるんですけど、はい、教えてください。まあ、あの海外遠征中にジャイアント馬場さんから国際電話で、はい、お前トップロープに上がれるかと、三沢さんは、はい、上がりますと、はい、そしたら、じゃあ今すぐ帰ってこいと、うん、そしたらそのまま馬場さんにトイレに連れて行かされて、はい、トイレでこのマスクをかぶれって言っても無理やりかぶされたんですよ、はい、それがタイガーマスクだったんです。何の説明もなくて、説明ないんですよ。トイレで、はい、社長室じゃなくてトイレで、トイレで言って、これでかぶれ、よし行けと、お前トラになれと言って、はい、でそのまま出て行って、はい、試合したらしいんですよ。帰ってきてそのまますぐに、そのままですね。三沢さん、あの本当に革命もあります。革命、若手レスラーっていうのは技が限られるわけなんですね、うん、大技を使っちゃいけないとか、あとにメインイベントとかの人は使うから、一応それが暗黙の了解があるんですけども、それを三沢さんは使えと、現在でも、はい、若手やのに、若手にもうどんどん使っていいと、あのしまいには自分 の、 あのタイガードライバーも使っていいぞって許可したんだよ、うん、一応確認やけど、ええ、まだある、まだありますよね。ここまで、いや、ここまで自分が伝説って知ってるよね。ここまではどうしても脇君が言いたかったプロレス情報や。教えてください、唯一の弱点を。その三沢選手唯一の弱点、はい、カラオケでアニメソングしか歌いません。しかもめちゃめちゃ下手くそなんです。下手くそなんです。みんな、まあ、信じるか信じないかはあなた次第です。